はい、ノーマルは一応調整終わりました。これからちょっとアイドルアップ1の調整をしていきます。よいしょ、かぶりにくいなこれ。よいしょ、映ってるかな。よくしょ。で、受信機の電源は外ベックになってるんで、よいしょ。アイドラップの調整を、とりあえず浮かします。で一応安全のため前に出します。ちょっとアイドラップ入れるんでちょっと高めにして、アイドラップ1、はい、コードはいいですね。アイドラップ2に入れます。下がりますけど、まあセンターで0ピッチなんで下がるのが普通です。はい、1に戻します。ちょっと走らせてみますね。アイドラップ1、特にハンチングはないように見えます。ちょっと上空でループしてみます。まあバー付きならこんな感じで、ちょっと回転が低いかなっていう感じかな。まあ今日は無風なんでどちらからでも。ちょっと円がちっちゃいですけど。はい、モード、2に入れます。でタイマー一応3分に入れてます。電池ちょっと古いんで、はい、風上から来ます。はい、ロールします。一応できましたけど、なんか変ですね。はい、じゃあ今度アイドラップ3に入れてみます。スロットルは100ぐらいかな。プラスピッチ、マイナスピッチ。はい、ちょっと背面してみます。はい、一応背面マイナス10度入れてるんで、まあこんな感じですかね。すごくまったりして、やっぱバーレスと違ってまったりしてるかな。やっぱバーレスに比べてパワーもかなり、やっぱ初代なんでパワー的にはこんなもんでしょう。じゃあちょっともう電池をちょっと下ろします。あ、アイドアップ入ってたな。あ、赤ランプついてます。もう電池がない証拠ですね。電池がないとブザーが鳴っています。メインバッテリーの電池がないと今ホールで入れてます。よし、もうアイドラップしてるとやっぱし聞こえないですね。よいしょ、はい、一応これで設定は完了ですね。はい、メインバッテリーを抜きます。よいしょ、動力、動力じゃないな。はい、以上です。